足を使うサッカーという競技の中で唯一、手が使える特別なポジションである、ゴールキーパー。体格的に日本人は向いていないと言われるポジションでもありますが、日本においてのゴールキーパーの進化の歴史は、どのような道を歩んできたのでしょうか。皆さんこんにちは。今回は、日本代表で活躍した選手たちを中心に、Jリーグ創設頃からの日本のゴールキーパーの歴史について解説していきたいと思います。このチャンネルでは、世界のサッカー界のあらゆる歴史解説、検証動画を扱っていきますので、よろしければチャンネル登録をしていただけると幸いです。今回はこのような内容を解説していきます。1863年に世界で最初のサッカー協会 FA が誕生し、サッカーの統一ルールが施行されましたが、この頃はまだゴールキーパーは愚か、ポジションの概念がほとんどなく、ボールを持ったらすぐに前に蹴り出し、前線にいる選手が追いかけるという、なんとなくフォワードとそれ以外に分けられているだけのような状況でした。この頃のゴール前での守備は、その時にたまたま近くにいた選手や、体力的に走れなくなった選手が行っていたといいます。1871年になると、FA カップのルールに、例外的に手でボールを扱うことが認められるポジションが制定されます。これが、ゴールキーパーの誕生です。当初は自陣であれば、手を使うことが認められていましたが、1912年には、手を使える範囲がペナルティーエリア内に限定され、今のルールに近い形になりました。日本でのゴールキーパーは、特に青少年代において、仕方なくやらされるポジションという文化が根強く、体格的にも多くの日本人には不向きとされていることから、世界的に見ると、ゴールキーパー後進国と揶揄されることも珍しくありません。そんな日本において、プロ開校、トップレベルのゴールキーパーがどのような歴史をたどってきたのか、振り返っていきます。日本初のプロサッカーリーグである、Jリーグ発足の動きが着々と進行していた、1990年代初頭。日本代表の正ゴールキーパーにつき始めていたのは、横浜マリノスの前身、日産自動車に所属していた、松永重達でした。松永が加入した日産には、柱谷兄弟、木村和志、長谷川健太、水沼貴史など、当時の日本代表選手が多数在籍しており、プロ構えながら、レベルの高い環境でプレーできたといい、松永は加入4年目には、日産の JSL 優勝に貢献。果敢な飛び出しや正確な足元の技術を売りにし、日本代表には1987年に初招集されると、1989年にはワールドカップ予選の全試合に出場。1992年以降、ゴールキーパーがバックパスを手で処理することが禁じられたことで、高い足元の技術を持っていた松永の価値はさらに高まり、同年に日本が初めてアジアカップを制した時も、正ゴールキーパーを務めていました。当時の日本代表では、小島伸幸、下川健一、前川和也ら、高身長のゴールキーパーが松永とポジションを争いましたが、いずれもキーパーとしては小柄な松永から守護神の座を奪うことはできず、松永は、キーパーは体格だけじゃないことを証明した選手だったと言えます。松永は、1993年のアメリカワールドカップ予選でも、日本のゴールを守り続け、第4戦の韓国戦では、好セーブを連発する活躍で、マン・オブ・ザ・マッチに輝くなど、勝利に貢献していましたが、日本はあのドーハの悲劇と呼ばれた、10月のイラン戦で敗れ、惜しくも初のワールドカップ本戦出場はなりませんでした。長年日本のゴールマウスを守った松永ですが、日本代表がアメリカワールドカップの本戦出場を逃し、パウロ・ロベルト・ファルカンが新監督に就任すると、松永が代表から外れ、前述の小島、下川、前川らに加え、Jリーグで存在感を示していた、菊池新吉や、本並健治が起用されるようになります。しかし、95年に加茂修が代表監督に就任すると、日産時代に加茂と、監督と選手の関係だった松永が、このポジション争いに再度加わりました。A 代表の正ゴールキーパーが定まらなかったこの頃、日本のゴールキーパー史に残る、あの選手が頭角を現します。1994年に、横浜マリノスに加入した、川口能活です。
プロ入り前の全国高校サッカー選手権での大活躍により、鳴り物入りでプロキャリアをスタートさせた川口でしたが、くしくも日本の守護神として君臨していた松永と同じクラブに加入したことで、出場機会を得れるかどうかが懸念されていました。しかし、川口は周囲の懸念をよそに、2年目の1995年に松永からポジションを奪取。U23、日本代表の正ゴールキーパーとして出場した1996年のアトランタオリンピックでは、ロナウド、リバウド、ロベルト・カルロスらを擁する強豪ブラジル相手に好セーブを連発し、マイアミの奇跡の立役者となると、1ヶ月後には A 代表にも初招集。1997年のフランスワールドカップ予選以降はレギュラーの座をつかみ、そのまま日本が初出場したワールドカップ本大会にも出場。瞬く間に日本の正ゴールキーパーにまで上り詰めたのです。その川口と時を同じくして日本を代表するキーパーとなっていったのが、1995年に横浜フリューゲルスに加入し、1996年から日本代表に招集された奈良崎正剛です。奈良崎はルーキーイヤーの1995年からクラブで正ゴールキーパーに抜擢され、安定感のあるプレーを見せ続けていましたが、代表では川口の存在もあり、出場機会は限定されました。しかし、フランスワールドカップ終了後、フィリップ・トルシエが代表監督に就任すると、2人のポジション争いが激化。キーパーとしては小柄ながら、積極的な飛び出しや身体能力の高さを生かしたセービングが武器の川口と、ポジショニングや安定感に定評があった奈良崎という対照的だった2人は、互いを意識し、当時は言葉もほとんど交わさないほどの激しいライバル関係にあったといい、二人の壮絶な守護神争いは長年にわたり一進一退が続くことになります。川口が日本人ゴールキーパーとして初めてヨーロッパへの移籍を果たした後、クラブで出場機会を得られず不振にあえいでいると、2002年の日韓ワールドカップでは奈良崎が起用され、逆に2004年のアジアカップでは直前の奈良崎の負傷により川口が出場のチャンスをつかむと、準々決勝の PK 戦などでの活躍もあり、優勝の立役者に。これをきっかけに川口が正ゴールキーパーに返り咲き、2006年のドイツワールドカップでも日本のゴールを守りました。この間、都築亮太、曽我畑仁、土井陽一、高桑大二郎など多くの選手たちが2人に挑みましたが、正ゴールキーパーの座を奪うには至らず、主要な国際大会では常に川口か奈良崎が起用され続けていました。長らく続いた川口、奈良崎の守護神二大巨頭時代ですが、二人がベテランの域に達していくにつれ、二人を脅かすキーパーがなかなか現れないことを危惧する声が聞かれるようになっていきました。ドイツワールドカップが終わり、代表監督がイビチャオシム、岡田武と変わっていったものの、2008年頃まではこの二人の併用が続いていました。そんな中、世代交代を予感させる選手が台頭します。当時川崎フロンターレに所属していた川島英二です。川島は名古屋グランパスに所属していた2006年に A 代表に初招集されると、川崎移籍後の2008年の2月、東アジアサッカー選手権北朝鮮戦で A 代表デビュー。翌2009年頃から不調と怪我が続いた川口が招集されなくなっていくと、川島をはじめ以前から代表に招集されていた都築や、近代のキーパーに求められる高いフィード精度を持つ西川周作や権田修一らが奈良崎とポジションを争うようになりました。日本の守護神争いに転機が訪れたのはワールドカップイヤーの2010年、南アフリカ大会本戦を2週間後に控えた国際親善試合イングランド戦でした。試合は1対2で敗れたものの、この試合に起用された川島がフランク・ランパードの PK をセーブするなど活躍を見せたことで、ワールドカップ直前に正ゴールキーパーの座を獲得。ワールドカップ本大会で全試合に起用された川島は、安定したプレーでグループリーグ3試合を2失点で終え、日本の決勝トーナメント進出に貢献。ベスト16のパラグアイ戦でも PK 戦で敗れたものの、延長を含む120分を無失点に抑え、本田圭佑らと共に日本代表の躍進を象徴する存在となりました。
さらにこの年の秋には、楢崎が代表からの引退を表明、川口も南アフリカ大会以降は、代表に招集されなくなったことで、世代交代が一気に進行。ワールドカップでのチャンスをつかんだ川島が、しばらく日本の正ゴールキーパーとして君臨することになります。川島は、翌年に開催されたアジアカップや、2014年のブラジルワールドカップでもポジションを明け渡すことなく、大舞台で起用され続けましたが、この頃は川島に続くゴールキーパーとして、西川、権田に加え、林昭弘、林拓人、東口昌晃らが、代表戦に出場していました。川島は2010年にはベルギー一部のリールセに移籍すると以降は長く欧州でプレーを続けましたが時期によっては所属先のクラブでの序列により出場機会に恵まれないことも多くそんな川島が代表に招集され続けることについて疑問の声も聞かれるようになっていました。しかし日本代表の監督たちは川島の欧州での経験を重要視し2018年のロシアワールドカップでも川島を正ゴールキーパーとして起用しましたがこの大会で川島は精彩を欠くミスを連発。この結果を受けて代表ゴールキーパーの世代交代を推す声がさらに高まっていきました。そしてこの頃台頭してきたのは川口を彷彿とさせるプレースタイルで各年代の日本代表に選出され続け2015年には J2 アビスパ福岡でシュートセーブ率 87.3% という驚異的な成績を残しブレイクした若手の中村浩介でした。中村は2016年にアンダー23代表としてリオオリンピックに出場し2017年には A 代表初選出2017-19 年の E1 サッカー選手権に出場し18年のワールドカップにも選出され日本の次期守護神として期待されていましたが2019年以降所属の柏レイソルでは韓国代表のキム・スンギュの加入や自身の負傷の影響で出場機会を減らしていきます。さらに中村は2021年からポルトガルのポルティモネンセで海外挑戦をスタートさせるも出場機会に恵まれず日本代表で地位を獲得するには至っていません。中村が伸び悩む中現在日本の正ゴールキーパーの座は海外リーグや代表経験も豊富な権田体格や身体能力に長けているシュミット・ダニエル東京オリンピック世代の大迫圭介谷康生らが争いを続けており最近のカタールワールドカップアジア最終予選では経験に勝る権田の起用が続いています。日本がカタールワールドカップの本大会に出場することになった場合誰が日本のゴールを守っているのか今後の守護神争いに目が離せません。いかがだったでしょうか。今回は日本代表の守護神たちを中心に J リーグ創設頃からの日本のゴールキーパーの歴史について解説しました。このチャンネルでは世界のサッカー界のあらゆる歴史解説検証動画を扱っていきますのでよろしければチャンネル登録をしていただけると幸いです。それではまたお会いしましょう。